やんの？え、ここら辺は平気？抜いて他のところ移せばいいんだ。はい、じゃあ、父さんやってみるね。難しいかな。まだいい。行きます。はい、機械がちょっと壊れて調子悪いんで、ここから手植えとなります。すごいね、偉いね持ってきてくれて。ねえ。こんな感じで。根っこすごいんだね。4本ぐらいちょぎって植えるんだ。端っことね。もうちょっとだったんだけどな。縦にこうやりたいらしいんだよ。どこに？縦ね。ちょっとあれ取りたい。水を。綺麗な水じゃないか。もちろん。すごい泥っこです。3歳が田植えします。ゼロ系でね。
多い。楽しいね。楽しいね。友達泣いてるよ。うん、ちょっとでそんな、5、6本か、3、4本かな。まあいいや、それでも。はい。で、ここにズボッと。そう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 。そうそうそう。隠れなくていい。ちょっと多いな。ちょっと少ない。まだ半分ぐらいでいいかな。半分ぐらい。4本ぐらい。これ1個取って。取れる。そう。で、均等にこの辺に。そうそうそう。ズボって。そう。上手じゃん。ねえ、やっていいよ。そういうとこ。こう平らにまっすぐね。できそう。持って。はい。じゃあ、待ってね。いいよ。そこから、今のとこからやって。今のとこからこっち来なくていいから。これでいい。そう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 。ちょっと多いから少なくていいよ。半分でいい。もうちょっと少なく。そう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 。少し間空けて。そう。楽しいでしょ。い3本でいい。いよ。3本でも。そうそうそう。で、気をつけてね。2本じゃ少ない。じゃあ3。最低3本。取れちゃうね、ズボって。そうそうそう。じゃあ、泥んこ持ってってあげて、少し。そうそうそう。1本じゃちょっと寂しいね。3本ぐらいやってよ、同じ場所に。4本でもいいよ、5本でも。1本じゃ足りない。そこ、ズボって入れないと、泥んこもっと持ってきて。結構ズボって入れていいんだよ、ズボって。もっと深く。そうそう。かざしてね。片付けたところね、私がね。あそこのところどうして遊んでったのかな。上手じゃん。ほら。ね、そうそうそう。綺麗になってるね。すごいじゃん、ほら、綺麗に一列。あ、できるじゃん。自分で。じゃあ、お願いしますね。いい？もうちょっと埋めて、もうちょっと埋めて。土見えないように。そう。
ね綺麗にできたじゃん、こっちも。ね。手でもほら綺麗になってる。エコエコすごいね。ね、手やっちゃったね。はい、毛虫がいました。え、触れんの？すごいね。触れるね。みんな触れる。ちょっとああ、かわいいね。高いよ。ねえ、はい。どうしたおい。あったかいね。触る、はい。あったかいね。この辺にいたから動いたら危ないで結構。ねえ。海の上に来る早いよ。芋虫みたいな。ほらね。あ、こっちだね。こうやっていたずらにした方が。ダンゴムシみたいになっちゃう。ほらほらほら、まん丸でほら。もう麦がなっちゃう。